ジャムガイ YouTube、今僕はナイロビ空港にいます。で、まあ、トランジットが5時間ぐらいあるので、ケニア合宿のちょっと振り返りをしたいなと思います。今回の合宿は1月7日に日本を出発して1月8日にケニアに到着して、まあ、昨日までの2月4日までの約1ヶ月弱ぐらいですかね、の合宿でした。ここの1ヶ月弱で、まあ、走った走行距離としては750キロぐらいで、まあ、1週間、まあ、3回ほど強度の高い練習をしてきました。で、まあ、ロングランとしては、まあ、30キロ走をまあ、1本と40キロ走を2本行いました。まあ、全体的な自分の状態としては、まあ、前半はちょっと足首の状態があんまり良くなくて、まあ、その中でなかなかいい動きっていうのがつかめない中での練習だったんですけど、まあ、でもその中でやりたかった練習、まあ、計画していた練習っていうのは全てこなすことができて、まあ、徐々に自分の状態としても上がってきた感じで、まあ、最後昨日のポイント練習では、まあ、ケニアで一番いい動きで練習することができましたし、まあ、何よりもこう1ヶ月弱のこの合宿で、まあ、怪我なく、まあ、順調に練習をこなすことができたっていうのは、まあ、すごく良かったかなと思います。で、まあ、今回の合宿は4回目、ケニアの合宿4回目だったんですけど、まあ、僕自身もやっぱりあのケニアの意見には強くなれる環境が、まあ、整ってるなっていうのをまあ感じていて、まあ、その理由としても、まあ、自分自身もすごく感じてますし、まあ、あと海外のトップ選手なんかも、まあ、今回僕がいた期間でも、まあファラー選手だったり、まあ、マラソンで結果出しているモーエン選手だったり、まあ、あとロバートソン兄弟、まあ、ジュニア・ワンダース選手で、まあ、あと日本から大迫さんも来てましたし、まあ、本当に、まあ、みんながそうやって意見を、まあ、ケニアの意見を選んで、まあ、練習してるっていうのはやっぱりそこに強くなれる環境があるからこそだと思うので、まあ、僕自身も、まあ、今回4回目で、また次5回目も行きたいなと思ってますし、まあ、そこで練習をし続けることで、まあ、少しずつ、まあ、世界との差っていうのも縮まっていくのかなというふうに思っているので、まあ、これからもまた、ケニア合宿っていうのは、まあ、自分の、中で取り入れていきたいなと思ってます。で、まあ、今回の合宿大迫さんが来てたっていうこともあって、まあ、練習をしたのは1回40キロ走を、一緒にしただけなんですけど、まあ、その他、各自のジョギングの時に、まあ、一緒にジョグさせてもらったり、まあ、あとは食事なんかも一緒にさせてもらう機会があって、まあ、大迫さんの、マラソンに対する、姿勢だったり、まあ、練習に取り組む、まあ、心構えみたいな、いろいろお話しさせていただいて、本当に自分の中でも、まあ、ためになる人のお話をすることができたので、まあ、そこも今回の合宿の収穫というか、まあ、良かったところですね。はい。で、まあ、今後の自分の予定としては、まあ、日曜日に2月の9日日曜日に唐津10マイルに出場します。まあ、この唐津10マイルでは、速いスピードでの刺激を入れるっていうことと、まあ、あとは、試合感を取り戻すっていうところで、まあ、この2つを、まあ、自分の中で、まあ、目標としているので、まあ、そこを、しっかり、まあ、自分のものにして、まあ、3月1日の、東京マラソンで結果を出せるような、まあ、準備をこれからしていければいいなというふうに思っています。はい。で、合宿の振り返りは以上です。で、まあ、今回は、ちょっと最後にプレゼント企画をしたいなと思っていて、まあ、そのプレゼントはケニアの合宿に来たら、まあ、みんな買っていくもので、まあ、ブレスレットなんですけど、まあ、海外の選手なんかもつけたり、ケニアの選手は大体つけてたりするくらい、まあ、みんながこう、まあ、身につけてる、まあ、ブレスレットなんですけど、
まあ、今回は2個作らせてもらって、まあ、1つはケニアの国旗が入ったもので、でもう1つは日本の国旗が入ったもので、まあ、両方とも神野と大地っていう名前を、まあ、入れさせていただきました。まあ、これをプレゼント企画にしたくて、応募方法としては、まあ、僕のインスタグラムをフォローしていただいた後に、ブレスレットの画像を、まあ、投稿するので、まあ、そこに、まあ、コメントをしてほしいと思ってます。で、まあ、そのコメント方法として、まあ、キーワードなんですけど、キーワードは、アチャミン、アチャミンですね、でいきたいと思います。で、アチャミンは、ケニアの僕が合宿した移転で、まあ、愛してるっていう意味なんですけど、まあ、なんで僕のインスタグラムにアチャミンとともに熱いメッセージをお待ちしてます。はい、以上です。じゃあ最後に、それでは行きましょう。 Let's go into Japan!